来ました。じゃんじゃじゃん。私の名前は、チュートリー。チュートリーです。よろしくね。僕は、佐古家に来て、ハッピーちゃんと友達になりたいと思います。ハッピーちゃん、チュートリーです。友達になってくれますか？ハッピーちゃん、友達になってくれますか？ダメですか？お願いします。ハッピーちゃん、友達になってください。お願い？いい？お願い、チューして、ハッピーちゃん、チューして、ハッピーちゃん。一緒に遊んで、ハッピーちゃん、まだ逃げて